最高齢アイドル大堀めしべソロデビューへの道、なんとあの大物が緊急参戦。詳しくは後ほど。ここは知名度、常識、教養などいろんなものが足りないアイドルが通う私立足りないハイスクール。今日は変わった生徒たちが殴り込みにやってきた。この番組は今日の人ご覧のスポンサーの提供でお送りします。来ちゃいました来ちゃいました来ちゃいました。今日のスケットは吉本が AK 潰しのために結成した YG8 所属事務所社長の山ちゃんだ。よろしくお願いします。YG8 とは吉本グラビアエージェンシーのこと。南海キャンディーズの山ちゃんが社長となり、吉本新喜劇女優と女芸人8人でアイドルユニットを結成。そんな彼女たちは勝手に AKB をライバル視しているのだ。うわ、その笑顔いつまでできんのかな。なし見してる、セクシー撮見してる見してる。おナンシーに対してノロは、ナンシーがさらに応戦。なんだろうこのエイトマイルみたいな感じ。続いて大堀姉さんが、え、なに、うちのナンシーがデビューした時の新弟子みたいになっちゃったの今。吉本なんですよね。山ちゃんとかつかみ足りないんじゃないですか。あら、これ芸人悪い。ちょっと社長があいつらのドキュメント見ていい？見てろよ。YGA が AKB 0時59分に来ました。間違ってる。一番いかんやろやったら。一番やったらいかんやろ。こうなんか。本当は確かに笑いは足りなかったかもしれない。でもな、私たちは新喜劇に立ってる分、笑いの基本はできてるんだ。ということで新喜劇仕込みのコケを披露。ごめんくさい。コケだよ。コケだ見て。これまたくさい。またコケだ。ほらもう一回来るよ。あーくさい。どうだ。お前らがコケれるかっていう話や。そうだそうだそうだ。できるんか。そんな簡単なもんじゃない。そうよそうや。ここで AKB もコケで対抗することに。ごめんくさい。ええ、これまたくさい。あーくさい。団体で団体で。これもう予想外やった。これはこの勝負はね、ドローですよ。ドローだ。とその時、お黙りなさい足りない生徒たち。なあ、誰だお前。そこのエロスカーフ君。エロスカーフ、すごい嫌なニックネームじゃない。2年連続吉本ブサイクランキングで1位になったにもかかわらず、スカーフだけは一丁前にエルメスのあなたよ。いや、まあ細かいおしゃれに答えたいのはあるんだけど、でも今日俺なんとなく汚れそうだから違うやつつけてきちゃった。どうしよう。あ、エロメモだから。こんなに誰な、誰だ。どうも、ゆうこのゆうは優等生のゆう、台南ハイスクール生徒会長優等生です。え、ネーミングセンス鬼面組と一緒じゃん。うん、おお鬼面組の当たっちゃった当たっちゃった。あなたたちの足りなさはよく分かったから、ゲームでケリをつけます。ドラえないガチガチマシャル。高校2年生板野智美です。はい、研究生の石田遥です。これから何かが足りない画像が出題されます。先攻後攻で交互に対戦相手の中から間違えそうなメンバーを指名してください。間違えたメンバーはあちらの足りないパードの中に落ちちゃいます。それでは皆さん頑張ってね。
今回対決するのはこのメンバーと AKB 野呂と YGA ナンシーの女のバトルが勃発。あれっすよね、芸人枠、こっち芸人枠、一緒にすんじゃないよ。同じ匂いがプンプンする。何、お宅何キロ級？90。何何、ご飯今日何杯食べたの？そこはアイドルだから答えらんの。何が足りないでしょうか。第1問は初級編。このバスに足りないものを見つけてね。ノロ。早速ナンシーは AKB の重量級ノロを指名。 YGA の鼻を明かすことはできるのか。何か足りない。どうぞ。バスのドアが足りない。女の意地で見事正解。でもここからどんどん難しくなっていくよ。何が足りないでしょうか。よく見る渋谷センター街の入り口。でも実はあれが足りないんです。ナンシー。ナンシー。 YGA からわがままボディのナンシーが挑戦。渋谷にも吉本の劇場があるだけによく見ているはずだが、ナンシーまた太った。足りないくん、足りないくん、足りないくん。足りない。体重重いから、飛び散るこの部分半端じゃないよ。塩大福。ふざけんなよ、今日くらいの私ばかりしやがって。いいし、対する AKB は自称フレッシュアイドル峯岸みなみが挑戦。どうぞ。この柱のところの渋谷センター街って文字が足りない。見事正解。とここで峯岸が YGA を挑発する。やっぱ若者の街なんで、ちょ、豊島の人には負けてらんないんですよ。何が足りないでしょうか。コンビニなどでよく見るカルピスウォーター。普段の観察力が試されるよ。YGA からセクシー担当原牧子が挑戦。豊島と呼ばれた屈辱を果たせるか。何か足りない。どうぞ。あのね、長さが本当はもっと長い。長さが足りない。すごい、なんかギュンってされない。足りないくん、足りないくん、足りないくん。あの、あ、私ここのシワすごいな。対する AKB からはシワもない17歳の佐藤亜美奈。どうぞ。蓋の白いキャップのところにラインが足りない。足りないくん、足りないくん、足りないくん。足りない。はい、両方のチームが正解だったので正解を見てみましょう。わかりました。うわ、俺もあのカルピスの水玉一生忘れねえ。何が足りないでしょうか。続いてはヒゲ男爵に足りないもの。芸人である YGA が有利に思えるが、鈴木さん、ナナちゃん、ないない
YGA から新喜劇の新人女優鈴木奈々が挑戦。先輩芸人に足りないものを答える。何か足りない。どうぞ。笑いが足りない。足りないちょっと超笑い足りてるよ、あそこ。対する AKB もメンバー入りしてまだ2ヶ月の新人北原理恵が挑戦。どうぞ。と樋口くんの髪の毛のパーツが足りない。え、パーツ髪の毛の この辺が足りない。え、どうなの。足りないくん足りない。いやー、惜しいですね。正解を見てみましょう。毛先惜しかったよ、北原。でもそこはね、はっきり言わんといかんから。何が足りないでしょうか。もうこっち。さあ、これはかなりの難問。ドン・キホーテのキャラクター、ドンペンに足りないものはなんだ。星野さん。おかつて生徒ファーアイドル事務所に所属していたこともある星野梨花が YGA の意地を見せる。何か足りない。バケツを持っていない。足りないバケツで星野どこの部分。何か持ってたはずなんですよ。それ以上言うとヒントになっちゃうんじゃない。いや、全然。おおりそばきた。秋葉原の AKB48 シアターはドンキの上。いつも見ているはずだが。どうぞ。あのドンキにね、ドンキの8階なんで分かるんですよ。ヒゲが足りないの。ここの3本のヒゲが足りないの。ペンギンに。そっか、ヒゲがないね。足りない。足りない2008年ですよ。そう、21歳よ。なーす、何このガマ。トムとジェリーだぞ。両方のチームが不正解だったので正解を見てみましょう。下のくじまし。これ難しい。何が足りないでしょうか。これまた超難問。このパスモに足りないものは一体何でしょうか。答えるのは YGA チーム最後の一人、社長の山ちゃん。正解しなければ AKB に負けてしまうが。各乗り物の後ろに排気ガス的なトントントンっていう点々点が足りない。走ってる感じで言ってたのよ。うん。足りない。あれ、あのリアクションを取る間をください。ユボン、ノロが生き残っとるよ。あ、悔しい。なんかただゲームで負けても女の価値では負けてないし。この後、あの大物が大堀プロジェクトに緊急参戦。最高齢アイドル大堀めしべ25歳、ソロデビューへの道。
人気アイドル AKB48 の中でずっと負け組だったチーム最年長の大堀。しかし決して諦めることなく何事にも必死になって頑張る彼女を神は見捨てていなかった。その大堀のソロデビューさせようと思って突然のソロデビュー決定。しかし彼女を奮い立たせるため秋元さんから出された条件、それは果たして大堀めしべの運命は。8月某日、番組スタッフは大堀めしべの楽屋を訪ねた。そのわけは、実は今日なんですけども、あの秋元先生の方から歌詞が届きました。お、なんとデビュー曲の歌詞が完成。そしてタイトルの方なんですけども、はい、甘い股関節。はい、ん、甘い股関節まあ、インパクトありますよね。いや、すっごい衝撃を受けてるんで、ありがとうございます、ありがとうございます。うわー、本当に甘い股関節ですね。甘い股すごい。もっと来て来てキスをしてして、私の甘い股関節って、これ私が入っちゃってるじゃないですか一応アイドルなんだけど。他にもお持ち帰りしてちょうだい、勝負股関節などアイドルの清純さからはかけ離れた言葉が並ぶが、秋元先生ってあのおにゃんこクラブを作った方じゃないですか。でおにゃんこクラブって結構すごい歌歌ってますよね。なんかセーラー服を脱がさないでとか。そう、おにゃんこクラブはアイドルが絶対に言わないフレーズを歌詞に盛り込み、世間をあっと言わせたのです。甘い股関節でぜひ勝負させていただきたいですね。後日、ついに甘い股関節のレコーディングがスタート。するとそこに、これはもう、で、パパイヤ鈴木さん。実はパパイヤさん、秋元プロデューサーに頼まれ甘い股関節の振り付けを担当してくれることになったんです。ということで早速曲を聴いてもらうと、すぐに真剣なプロの顔に。パパイヤさんの感想は、もう、いい曲だよね。あ、今飲みたいもん飲みたい。まずはダンスに欠かせない柔軟性のチェック。ところが、うん、少し無理してもいいんだよしかしここでパパイヤマジックが炸裂。ここを今こういう風に踏んでるんですよ。痛い、痛いでしょ。はい、痛いです。でなんかこういう風に、痛いです、痛いです、痛いです。すると効果抜群実際に体が柔らかくないとね、できないこといっぱいあるんで、はい、うん、まずは柔軟から、はい、始めてみてください。はい、毎日頑張ります。自分一人だけじゃない、いろんな人がサポートをしてくれる。頑張れ大堀めしべ、目指せ1万枚。この後 AKB から衝撃のお知らせ。 AKB ニュース。10月22日リリースの待望の新曲、そのタイトルは大声ダイヤモンドに決定。そして名古屋発のアイドルプロジェクト SKE48 の公演が間もなくスタート。それに伴い AKB も再び名古屋に登場。さらに小島、高橋、峯岸の新ユニットノースリーブスがシングルリラックスでデビュー決定。頑張りすぎず、まあ、肩の力を抜いてね、リラックスしてくださいっていう、そんな曲になっております。皆さんぜひ聴いてください。よろしくお願いします。また今週の木曜日には大島麻衣のファースト写真集「勉強させていただきました」が発売。プライベートを含めた素顔のマイマイが見られます。お楽しみに。さあ今週の歌は自然と元気が出るこのナンバー。
番組は京楽と清水美智子さんでしょ、ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。次週、清水美智子さんが AKB に加入。